それとは気づかないくらい自然な方がいい。それでも気づいてほしいと思う。この浅はかな心、何を伝えるでもなく言葉を連ねてみたって、目の前の出来事が変わるわけもなく、白いフォトフレームに木漏れ日の写真、動かない景色、あの頃と同じように、止まってる。明日はどこへ、どこへ行こう。明日は何を、何をしよう。限られた時間の中で多くを求めてみたって、感じられる幸せは一人きりしかない。や両手に余るほど僕を掴めば、こぼれ落ちてゆく、失うものも多くなる。ありがとう。ありがとう。